はい、皆さんこんにちは、戸田和之です。10月6日、今1時半です。今日は10時から練習がありましたんで、先ほどまで等々力競技場の脇にある人工芝のグラウンドで練習してきました。今週末また日曜日に僕はチームの試合がありますので、今日から指導をしたところであります。先週末はですね、横浜市と柏の、ね、試合の解説をして、オルンガーについての動画は昨日おとつい出しました。で、解説担当したのはリーズとマンチェスターシティだったので、こちらの動画も出しました。で、驚きだったのはマンチェスターユナイテッド対、スパーズも、たくさん点が入ったんですが、あの試合に関しては序盤に退場者が出ましたんで、力のあるチーム同士っていうところを考えると、1人欠けるっていうのはトップレベルにおいては本当に致命的なダメージになるんで、仕方ないかなというか、あり得るかなという、展開だったと思います。残りの時間を考えれば。ただもう一つの、ショッキングな試合、ビラとリバプールですね。こちらがビラが7対2で勝つという、少し前にマンチェスターシティが、レスターに2対5で敗れるっていう試合もあったんですけども、それをまたはるかに超えるショッキングな、インパクトのある試合になったなと思います。で、昨日、試合を見ることができまして、ああなるほどなというところが、ちょっと個人的に、少し前のリバプールが気になったところがありましたので、そこについて話をしてみようかなと、思います。で、自分が気になるところっていうのは、リバプールは基本的に攻撃にスムースに移行ができるために、もしくはその選手たちの特徴を踏まえて、ああいったプレッシングの形を採用しているんだと思います。で、それが非常にレベルの高いところで機能すると、相手はそこをやっぱり抜け出すことができずに、リバプールからすると、ショートカウンターにつながるような形で、守備から攻撃が作れると。ただ一旦そこをかわされる、中盤までボールを運ばれたときに、そこを全体として一度自陣に下がって、セットしてミドルプレスということはあんまりリバプールは基本的にしません。で、昨シーズンの中でも、試合展開によっては中盤まで1つ下げちゃってっていうことはありましたし、4-2-3-1で守備をするという時もあったんですけども、基本的には、敵陣でぶん殴りに行くと。で、ぶん殴りに行く時の方法論は、ウイングがやっぱり外側からと。で、真ん中でフィルミノが相手のアナンカーポジションの選手を邪魔しながら、センターバックもしくはキーパーまでプレッシャーかけるという。で、そこに中盤の3枚が非常に素早く予測があって連動すると。で、ここが結局相手も研究が進んでいると思いますので、うまく回避できる場面も増えてきましたし。で、そこで考えると、その後に行われたアーセナル戦か。あの試合も、結果とすると、快勝になっていると思うんですけど、リバプールの中盤を超えた時に、あの試合だと誰だったかな。セバージュスとか。ちょっと手前からやっぱりベゼリンとかかな、スルーボールが出てますよね。で、その時のリバプールの最終ラインの対応を見ると、止まってます。最終ラインがやっぱりストップするんですね。結構ハイラインで止まったまま、守備をやめるというよりはおそらくオフサイドを取りに行ってるんだと思うんですけども、ただキーパーまでの距離は結構ありますし、で、そのままやっぱり抜け出されて、決定機もアーセナル戦もありましたよね。で、その前、僕が担当したチェルシー戦も、相手が一人少なくなってから、ティモ・ベルナーに背後に走られて、で、そこからカットインをされて PK を与えると
いう場面も実際ありました。ですので、まあ、明確に敵陣で、まあ、自分たちの武器を使ってぶん殴りに行くときはすごく良い形になる場面が多いです。でビラ戦を見たときにまず最初に思ったのはなんか動き重そうだなと、ここが、気になりました。で攻撃時のジャッジのスピードと、パススピードもちょっと遅いなと。ですので、まあ、情報メス途中で変わりましたけども、まあ、確かに個人としてのパフォーマンスは優れず、であそこからの球出しがやっぱり引っかかって相手にチャンスを渡してしまうというところは、まあ、気にはなりました。ただとは言っても最終ラインがやっぱり止まりきってしまうっていうあの守備対応のところがあれだけ繰り返し行われるってことは、まあ、チームとして取り組んでることなんじゃないかとしか思えないので、であとはやっぱセンターバックのところの少し、ギャップができてしまうところ、特にジョー・ゴメスの方から右リバプールの右から攻撃された時のファンダイクのやっぱり横ずれのちょっと遅さ、やっぱりその機敏さっていうところでいうとラインコントロール含めてややゆったりした感じがありますし、昨シーズンあたりからちょっとその傾向があるなという気がしています。サウサンプトンでプレーをしてた時のファンダイクに、まあ、個人的にはですけどちょっと戻ってきてるなと。リバプールにやっぱ入って一昨シーズンぐらいまではもっと機敏だったように僕には思えて、縦横、まあ、後ろもですね、まあ、ここの動きがすごい速くて、で対人も強くて、で攻撃もできる蹴れる、そこがちょっと僕自分が見てきた中ではサウサンプトンのファンダイクに戻ってきてるような気がします。まあ、これはあくまで自分が見てきた中での感覚の話なので、まあ、この場所なので、言いますけども、ちょっとそこはやっぱりラインブレイクされた後の戻りのスプリントもそうですし、横にこう動かされた時の距離を詰めるスピードもそうですし、まあ、ジャック・グリーシュが上手くて、まあ、股間を抜かれて、でロス・バークリーが走り込んでシュートみたいな、あれは入ってないと思いますけど、まあ、そういう場面もあったんですけども、もちろんその前のところで言うと、ジョー・ゴメスが被っちゃったりとか、まあ、いろいろあったんですが、ちょっとやっぱり中盤まで運ばれた時の最終ラインの対応が、すごくギャンブリングな感じに、自分には思えてます。まあ、とはいっても7点取られるような試合展開なのかというと、まあ、リバプールがもっと点を取っていても全くおかしくないような展開だったと思うんですね。でアストンビラも基本的には 4-2-3-1 で、守備時は前がバークリーが少し出て 4-4 に近い形なんですけども、すごく特徴的な守備をこなすようには見えませんでしたし、ただまあワイナルドゥムとか、まあ、ナビゲーター前半で変わりましたけども、ちょっとここら辺の選手のクリエイティビティのところは確かに発揮ができなくて、もちろん選手のタイプっていうところもあると。あとはジョタが、サディオマネが、コロナに感染したということなんで、代わりで出ましたけども、まあ、比べてしまうとやっぱりサディオマネの凄さっていうのはいなくなってよりわかるなと。ただジョタも上手な選手なんで、前半もロバートソンにうまくボールをこう流し込んであげて決定機みたいなところもありましたが、やっぱりマネの存在の大きさっていうのは、顕著に出たなという感じはします。じゃあ全体としての対応の緩さみたいなところは、相手のセンターバックのミングスが前半右サイドでボールカットした時にそのままドリブルでずっとリバプール陣内まで運んでしまうという、でトレゼゲに渡してアーリークロス上げて危うくみたいな場面もありましたんで、ちょっと全体として緊張感に欠けるなと、インテンシティも低いなと。でそこがなくなった時にラインを止めてしまうと、これは致命傷だなっていう場面が本当に多くて、まああと1点2点トライしてもおかしくない場面がありましたよね。でこれはまあアーセナル戦でも見られましたし、チェルシー戦でも見られましたし、まあ同様にリーズとの開幕の試合でもやっぱりフィリップスからの一本のボールでそのままハリソンに抜け出されたりとか、結構現象としては出てたんですよね。そこをつけるチームが出てきた、もしくはリバプール側に少し足らないところがあって、全体のちょっとこう集中力インテンシティも僕には低く見えましたし、その中であれだけのことになってしまったということだと解釈はしてます。で、まあ、どういったダメージをリバプールが受けるのか、何とも言えませんけども、
まあ、緊急の課題としては、やっぱりそのストップしてしまう最終ラインの対応のところを何か手を加えるべきなんじゃないかなという気は、しています。で、チャンスクリエイトのところは、変わらずできている場面は多いと思うんですけども、やっぱりボールの失い方がビラ戦に関してはかなり良くなかったので、やっぱり自陣からあのハーフライン超えるあたりでロストする場面が結構個人的には気になりましたんで、まあそういったところは人選も含めてだと思うんですけども、まあもうちょっとやっぱり整えなきゃいけなさそうだなと。ただまあ、あのいろんなチームが、変化を加えたり、その中で上のチームを食うという意味では非常に面白いリーグ序盤になってますので、エバートンがいて、レスターがいて、まあブライトンも頑張ってたりしますし、まあそういう意味では、まあシティが5点取られたり、ユナイテッドが6点取られたり、リバプールが7点取られるなんていうのは本当に珍事中の珍事だと思うんですけども、まあそういったことも含めて僕は、楽しんでますし、皆さんにも楽しんでもらいたいなと、もちろんリバプールのファンの方は心配すると思うんですが、でもそういったものはやっぱりフットボールですので、生き物ですので、毎試合毎試合違いますし、まあ、このね、ビラ戦はうまくいかなかったというところから、次どのような形で修正をして、もしくは人を選んで、クロップ監督が試合に臨むかというのを、皆さんにはぜひ、楽しみにまた見てもらえたなと思ってます。で、ここからインターナショナルマッチウィーク入りますんで、ちょっとリーグ戦は、17日あたりまでないと思うんですけども、まあ、まずは代表戦の方を、フットボールファンの方は楽しんで、日本代表戦も、民放のテレビでやりますし、13日のコートジボワール戦は僕はあの TBS の方で解説担当することに決まりましたんで、で、カメルーン戦と、カメルーン戦コートジボワール戦の振り返りみたいなところは、また小沢くんと有料配信することに決めました。ですのでそちらはまた今夜2人でライブ配信をしながら告知しますけども、まあいろいろな活動をまたする中で、自分も解説者として皆さんに良い情報提供できるように頑張りますので、引き続き、このチャンネルも含めてよろしくお願いします。とりあえずビラ対リバプール戦は、これまで、最後ロスバークリー、チェルシーで、ポジションつかみかけた時期もあったと思うんですが、まあ、心機一転ビラみたいなチームで、主役になってどれぐらい活躍してくれるのか、リバプール戦は非常に活発で、クオリティも見せてましたんで期待したいと思いますし、まあ、ジャック・グリッシュも同様ですね。まあ、そういう、あの、ワトキンスでしたっけ。まあ、下部組織上がりで点を取った若い選手もいますが、そういう、こう、僕も知らなかった選手、また出てきましたんで、これからしっかり追いながら、また皆さんと一緒に、プレミアリーグも楽しんでいけたなと、思います。すいません、練習の後なのにちょっと声張ったんで、喉の調子が良くなかったですが、申し訳ありません。ご了承ください。それでは皆さん、また次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。